ちゃんにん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 ちゃんに
신야들 호가 혼나나 우리 이거 하시 때문에 이거 아호 난요 이렇게나 한달 꾸준하니까 수입나이다 엄청 또 무시로 그 말다이데 보게 하나 저 주사도 2人で 소대가 브라브라 시도다 소스터 소분의 주지노 도구로데나 지금 장인 지금 장인 지금 장 사루마와시가 대통령이 시도다 소스터 아로우고도가 아로우고도가 코노 사루가 사루가 보게 하니 무가때 오 30年前に行き渡りした我が妹よよくぞ元気に言うたもんやから大変やからなあボケハンの髪がファーって変わるしそばにいた女性さんどうしたらいいどうしたらいいどうしたらいいおいお前猿お前何を言うとんやなな奥様がお前に似とるんじゃなくてお前が奥様に似てるんやないかって言うてしもうたもんやからそっくりやな それから自分の侵略相談では猿ってことから使えんようになったよな。まあ不便なもんですね。例えばほらあの次のようにはどうなさるこれが言えんねんかな。あるその侵略商店に一人の男が出行くとおります。え前だありがとうございますありがとうございます皆様ももご総見でご勤勉何をでございます。ありがとうございます。奥様奥様いらっしゃいます。あいらっしゃいます。ありがとうございます。ちょっと上がらせていただきまして。あら銀ちゃん。 久しぶりやったのう見限りやったわね奥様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 奥
本当。奥様、それでこの頃はいかがお過ごしですか。まあ、いかがもタコがもないから毎日店は忙しい。あ、それはいけませんね。働きすぎは過労死のもとでございますよ。気分転換にこのコーナーでいかがですか。そうですね、まあ今はほら今年は空梅雨でございますからね、ちょっといい出かけるので結構なことでございますよ。あ、例えばですね、関西は東の端、彦根などはいかがですか。え、彦根、私行ったことないよ。そうですか。それでしたらね、ご都合がつけばいつでも私がご案内いたしますよ。ほいでどうやって行くの。いや、それはもちろん JR でございます。JR 彦根駅を降りますと、まっすぐに広い道、しばらく行きますと右手が市役所、突き当たりが護国神社、その奥が国宝彦根城でございます。そしてさらに歩きますと、さざ波光る琵琶湖でございます。竹部島に観光船なんかが出ておりまして、それはそれは素晴らしい観光コースなんでございますが、まあ、私のおすすめといたしましては、彦根の商店街巡りなどいかがかと存じます。駅前商店街、おいでやす商店街、どこり町グリーン商店街、花勝負通り商店街、橋本町商店街、銀座商店街、中央街商店街、四番町スクエア、犬京橋と、それぞれも競っておりますんでね。まあ、ちょっと個人的に言わせていただきますと、銀座商店街の中ほどの猿型や酒店のワインの品揃えはなかなかでございます。え、あんた今何言うの。いや、猿型屋のワインだ。いや、見てろあんた、あんたのことはね、可愛がってやっとったつもりなんだよ。それ早く出てき。バンドは失敗しました、しくじりました。なんや、ベラベラ喋っとくから危ないな、思っとったんや。何言うか。で、ちょっとした固有名詞。アホやな、固有名詞が一番危ないや。ほやけどな、まあうちの奥様にはね、お前みたいな男が必要なんや。そうやな、お前が来る前はな、確かブラちゃんとかなんとか言うたな、あの男も1回や2回失敗しとったけど、まあどうにかやっとったな。そうでっか、あのその男な、どんな手を使いました。まあまあ、わしが覚えてる範囲ではな、まあまあまあな、その頃はな、ほら
映画を見るって言ったら DVD なんかない時代や、ね、映画館で3本だけな。この裏にも映画館があったからな。世界三大美人特集、カサブランカのイングリッド・バード、風と共に去りんのビビアン・リー、東京物語のハラセス、お、4人目は新緑商店の奥様でございますって。これでうまくやったな。いい手ですね。ちょっと私に使わせていただけませんか。まあ、まあ、俺が調査権持ってるわけないし、いいんちゃう。ありがとうございます。男また奥に入ってきます。なんやの銀行、まだおったんかいな。入ってき。奥様、これからはしばらくお目にかかれないことと存じます。最後に一つお願いのこと、奥様のお美しいお写真を一枚分けていただけないかと存じます。まあ、それと申しますのも、私スタヤで DVD などを借りるのが趣味でございまして、この間も行きましたところ、世界三大美人映画特集、カサブランカのイングリッド・バーグ、風と共に去りぬのビビアン・リー、東京物語のハラセスこと、大きなポスターやらポップやらがベタベタしてんないの。あれ、おかしいやな。え、新緑商店の奥様が何やないの。おかしい、おかしい。ですからですね、奥様からお作りした写真をいただきまして、それをスタヤの店長の家に持ってねじ込んでやって、新しくポスターを作り直させようかと思うんでございますけど。え、バーグマンにビビアンリーのハロスですよ。まあ、そんなの急がなくてよろしいな。ちょっと、特上まだ、これで何の話してましたっけね。ご旅行などいかがと。ああ、そうやね。彦根たら言うてたわね。これで彦根しか行かへんの。いやいやいや、JR には周遊切符という便利なものがございます。ね、青荷吉、奈良の都などいかがでございましょうか。駅を降りますと、世界遺産の東大寺春日大社に行く途中、水半分、魚半分、竜宮まで届くという猿沢の池。あれ、じゃんじゃん。ありがとうございます。